今日はそのなんかね、昔の人が、はい、恋をして、はい、失恋して実らなかったね。で飛び降りちゃったらしいっていうところに、なんでわざわざ行くの今から。え、そこが絶景スポットって書いてあった。皮肉にも絶景なの、うん、神奈川なんか絶景50選に選ばれた。すっげえ、何今日明かりやばない？白塗りの人みたいになってないわ。今日太陽当たってっからだろ。やばい、日焼け止め大丈夫。てか結局さ、車検あの買ったところで出したんよ。ああ、はいはい。27万で選んでくださいみたいな。何をどこがね。だから交換部品、消耗品とか、うん、そういうなんか整備するやつがリストで全部来て選んでくださいみたいな。あとでさ、ちょっと見積もり書見てくるから、うん、それでちょっと昨日もさ電話来たけどさ、ちょっとお相手わからんからさ、レオンに一回相談しようと思って。情けなすぎやろ。いや、このまま全額行ったらさ27万ぶっこんちゃいそうだから。何も疑わずにね。アイラララララアイラ。天気良かったですね。今日天気良かったね。曇りだったんですけど。海入っちゃうかと。海パン持ってきてよ。できるよ。本当？レオンできないって。いや、ワイはちょっとあの今この服装だからちょっと。じゃあワイもちょっとあれだ。よし。やってみて。ワイもちょっとあれだ。逆上がりして。体調悪い。逆上がりしてみて。江ノ島坂上がり編。低いやつの方がやりやすいんじゃん。そこ上がりって手これだった。それで自分に引き寄せるだけ。いけ。おい、けんじゃん。あ、危ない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 。痛いわ。待って、もっとなんかメインっぽいやつあるでしょ。あ、メイン通りあるけど、こういうのはこのあの神社の方行ったり、ぬっこぬっこぬっこ、かわいい。いや、あ、落ち着いて。あ、かわいい。俺こうじゃん。そこあったかいって分かってんの。日が当たるから多分ここ来たんじゃね。違うの。本当に合ってんのかよこれ。あ、いや、もう階段。避難経路行っちゃってんじゃん。こっちなんだから避難経路やん。多分なんかこれメインじゃないよね、道路。だからメインは帰り道に通るのがいい。あ、そうなの。通じゃね。通だよ、だってこっちの方が空いてんだもん。やってんな、暑いわ。暑いな、でも歌いらないでしょ。いらない可能性出てきた。舐めてんの。舐めすぎやろ。自分がこの道を選んだでしょ。喉からね。もうおじさん見えんじゃん。鍵やってみて。一旦鍵閉めてみるわ。届かないでしょ。え、ピカピカってなった。え、もう一回。なってねえよ。なってねえよ。キモいじゃん。でも一応念のため閉めるボタン押しとくわ。すごいね、ここ。やった。あ、え、待って、なってる。あの、なってるよね。なってるね、ミラー動いてるよ。なってるよね。さっきもなってたよ。もう一回。あれ？ほら、ほら、ほら、ミラー動いてるわ。この距離でいけんの？すごっ。だって何メートルある、これ。えぐない？うん。で、一人一枚でおみくじ。え？つかみ取りじゃないの？一枚や、一枚や。取れるだけじゃないのこれ。1枚バチ当たるぞ。上でちょうど上で引かこう。てかおみくじって何回引いていいの？え、何回でもいいの？
もう永遠に無限、ね、大吉出るまで。その場所ごとに引いていいの？大吉出るまでやってもいい、うん、だからワイはあの社会人1年目の時、浅草でおみくじ4回連続ぐらいやったかな。で3回ぐらい今日でいい結果が出てやめた。で最後大吉でやめた。でその1年はいいことあったの？んいいことあった？記憶ねえの。なんやねん。基本的に記憶にないんかい。うん、芋かったから。社会人1年目ってイモいじゃないですか。そうなの？仕事に追われてて。ああまあまあ余裕はないね。精一杯な感じはあるわ。知らんけど。知らんけどな。江ノ丸水産4丁まで。あ、水天ちゃん入ろうか。メロンクリームソーダとか。いつぶりって感じ。ババロア2人も食べ。ババロアなんか運転じゃないからって。じゃあ直感します。では実食。実食。あ、18万だったわ。え、18っていいんだよね。うん、だってあれじゃん。見て、いてお前すごい。俺43番。え、あ、一番重いからちょっともう見なくていいね。てかさ、そうやってても大吉。え、大吉ちょっと待って、これ大吉。え、お、来ました。今2人大吉来てるからね。18万でもいいよ、数字なんで。え、待って、これ大吉しか入ってるんじゃないの？お産軽くないって。大変や。うん、用心してくださいって感じ。よかった、安産だったわ。え、でも待って、商売、利益はあまり期待できませんだった。何？どういうこと？商売、買うのがよくありません。どうすればそうなの？どうすればそうなの？早くさ、おしまいに。これやれやれ。何をしたらそうなったの？え、ちょっと一周一回転させて。ありがとう。アイスを。トイレで手洗ってき。今何探してんの？喫煙所。ここに来てまでも。タバコ吸わないと無理でしょ。でも運動したんだから。一回運動したら給水しないといけないだろ。その感覚よ。結構大きいじゃない。ね、飲んでるから足持ってない。怪しいから。あんまでかい声で言うなよ。頼むよ。あー、すごい池。え、これ下に網なんだ。あー、いい感じ。こちらからで。あ、そうなの。それな。この解説やめてほしいな。え、この道やばくね。いや、通ってね。え、大丈夫、やめてよ、サイドに。違う、そう。うん。おいしょ、おいしょ。酒が。誰スピアに1回は同じやつが来るか。何やと。スピアに1回来るって。だからあと8秒後に来る。ほら、あそことかやばい。思った。思った。おもろすぎやろ。おもろすぎやろ。待って。でもよかったね、戻ってこれて。いや、だって濡れに来てるから、こっちは。えぐこっちは濡れに来てるから。そうなの。あ、え、すごい、釣れるんだ。すごい、すごい。お前が呼び込んでるから。すごいみたいな。すごい。ウツボとカサゴの間みたいな感じやね。体はウツボなのに羽がカサゴみたい。何これ。
アイナメって言うんですかこれは。すごいね。あーすごい。あるじゃん。任天堂で、任天堂でさ。任天堂？動物の森？魚。うん。動物の森でさ、魚博士になった。魚博士になったの？すごいじゃん。すごいじゃん。え？じゃあもっともっと本物釣らないと。ほら見て、足跡できちゃうんだから。そうなっちゃうから。お兄ちゃんみたいにならないようにね。やってて。ミキは今、いつでも濡れてる。いつでも濡れてんの？まさかあそこでこけて。え、気をつけてね、落ちないようにね。バイバイ。頑張ってね。バイバイ。どこで何してんね。またでかい波来いよ。乾くわけ。え、これもう鍵鍵なんだけど、やばい、これやばくない？息できん。多分今年で一番辛いトレーニング。なんなら多分この1年間通してもこれ一番きついな。やばい、タバコをやめる可能性も出てきたわ。これタバコの影響？年？タバコ吸ってるからこうなんの？違うわ、多分リアルこれ過呼吸になるレベルなんだけど。僕やめたくないから体力のせいにしとくわ。え？いくらマニアなの？やったマジで。駐車券もう取ってからもうどこにやったかも分かんないし、帰ってくる駐車場戻るまで何も考えてもなかった。駐車券のこと、もう当日最大料金払えばまあ出れるからな。そうだよ、普段から俺駐車券とかさ握らないタイプだからさ。確かにな、ワイがいつも思ってるしな。そうだ、ね、やっぱ良くないね、こういう責任を負うようなことを俺に任せるのは。何言ってんだ、もう何言ってんだ。危ないわマジ。言ってんだよ。でも最大さ1日2000円ってさ安いよ。だから今我らがいつもさ Vlog してる表参道とかそこら辺に比べたらさ、ね、激安よ。ちょろい、なめんな、ちょろかったわ、なめんなこれ。2000円ぐらい募金しようぜ。それはちょっとオフ。それはオフ。